はい、じゃあ問題解いていきたいと思います。まずですね、中国もデンマークもほぼ発電量ないの。で、インドネシアはあるんですが、これ火山がインドネシアあって中国、デンマークはありませんので、これが地熱発電としてください。はい、次になんですけれども、風力が多い国ってどこなのかって言ったら、これ風力に関してはデンマークが風力発電最近かなり力を入れています。ということから、4番、これが風力発電になります。以上で答えを4番にしてください。じゃあ、あと残った1と3なんですけども、中国めちゃくちゃ多いですよね。中国っていうのは三峡ダムみたいな水力発電に最近力を入れてるんですよね。はい、ということから、1番、これが水力になって、3番、これちょっとすべての国で少ないですけども、これが太陽光という形にしてください。以上より答えなんですけど、4番になります。じゃあ、これで解説を終わります。